あどうもこんにちは。あ、りえさんが見えないよ。こんにちは。ヘア&メイクひまわりの佐藤です。吉田です。星です。はい、星さんここにいます。ピピピピ星さん見えますかね。はい今日から、ひまわりチャンネル、略してひまちゃんを更新していきたいと思います。こちらのチャンネルでは、月に1回ひまわり新聞っていうものを発行しているんですけども、そのひまわり新聞のご紹介とか、あとこれからキャンペーンも始まりますので、そのキャンペーンについてのこととか、あと新製品がたくさん入ってきていますので、そちらのご紹介とかいろいろと、動画で説明できることはしたいかなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。お願いします。もう少しで夏のキャンペーンが始まります。ひまわりの7月10日からかな、7月10日からキャンペーンをしたいなと考えているんですけども、もうこれからもう暑いですので、今暑くないけど、これから暑くなる季節に向けて私たちのおすすめの製品を皆さん紹介したいと思います。まず最初、ででん、ピッ、こちらです。こちらです。これはディプシーウォーターです。これはあみちゃんが描きました。はい、私です。はい、ディプシーウォーターは、海洋深層水を使って、アロマの香りがついてる、こんなに9種類あるものなんですけど、お化粧水代わりとしても使えますし、お化粧水の前にプレ化粧水として使うこともできますし、あと寝癖直しとかね、何にでも使えますね。そうですね。置いといても可愛いですね。そうですね。置いといても可愛いですね。はい。色合い的にもいろんな色があるんで、はい。あみちゃんのおすすめの香りはどれですか？私はですね、はい。カモミールですね。リエさん映ってますよ。どこ？オレンジの。オレンジの。はい。こちらですね。カモミール。もうちょっと前にして出してください。はい、カモミールです。どんな香りがしますか？ちょっと柑橘っぽい感じがしますけど。そうなん。そんなにきつくもなく、ちょっと爽やかさもあるのでおすすめです。はい。ちなみに星りえさんの、こちらの星りえさん、自己紹介しなかったですね。すいません。こちら星りえさんです。はーい。こちら吉田あみちゃんです。吉田です。はーい。佐藤です。はーい。ありがとうございます。星りえさんの、好きな香りは何でしょう？私はですね、はい。ローズマリーがいい。ローズマリー、こちらですね。こちらですね。はい。見えますか？はい。こうやって。先生が香水つけるとき。すごいつけますもんね。すごいつける感じで。こうやったり。こうやったり。ダイレクトな感じでね。はい。さっぱり。さっぱり。はい、そういう感じですね。メイク直しとかにも、使えます。メイク直しとかにも使えますので、本当にこの夏とてもおすすめの、製品となっております。ちなみに佐藤はローズの香りが、女性ホルモンアップのローズの香りがとても好きでした。はい。はい。
そしてディップシーウォーター、これ1本2500円ですね。見てください、このツルツル坊やがいるんですけどツルツル坊やみたいにツルツルになりますというものと、もう一つこの夏に、おすすめしたいものがあるんですけど、こちらでん、シュウエムラの、さっきのもシュウエムラなんですが UV アーマーです。日焼け止めになるんですけど、カチャカチャカチャっていう音がして、割とつけた感じ、こう顔つけて、はい、サラサラ系でーすサラサラ系の日焼け止めになってます。スキンケア効果もありますよね。うん、はい。香りもなんかいい感じです。香りもいい感じだそうです。SPF50、PA++++ ですね。紫外線はとても怖いので、これからの季節バッチリ。てかもう今からもう日焼け止め塗ってください。塗ってください。はい。将来怖いです。はい、19歳が言っております。はい。こんな感じで今日は2つの製品をこれからの季節皆さんにおすすめしたいなと思って、動画を作ってみました。はい。ではまた次回の動画で会いましょう。会いましょう。さようなら。さようなら。